YouTube や各鉄道会社の公式サイトなどで多彩な鉄道動画が配信されており、目的や気分に合わせて様々なジャンルを楽しめます。全面展望、トレインブレイザー JR 九州、運転席からの臨場感、主要な動画ジャンル、のどかなローカル線の風景をじっくり楽しむ動画です。作業用 BGM、BGB としても高い人気を誇ります。鉄道系 YouTuber によるレビュー、新型車両の乗車記、日本各地の珍しい駅の紹介、歴史や運行トラブルの解説など、エンタメ性の高いコンテンツが満載です。公式チャンネルの映像。JR 各社や大手私鉄の公式チャンネルでは、普段は見られない車両基地の様子や、運転士目線の貴重な映像が公開されています。